チムチやな。いいとこのボトンね。おじいちゃん、いいとこにおんね。そこで寝るの？そこで寝るんですか？ぐるぐる聞こえると思ったらあんたそこにおるんかね。おかしいと思ったわ。何？どうぞ降りてくんの？あんちゃん、降りてくんの？ああ、ああ。あんちゃん一人かね。一人でくつろいどんの？あったかくなってきたでね。みんな思い思いの場所でくつろぐようになってきました。誰かおるね。誰か来たね。はい、ランちゃんですが、術後の経過も調子いいようで元気いっぱいです。食欲も全然問題ないというか、いつも通りですね。ちょっとなでしこを探しに行こうと思います。あんたはタワーかね。あんた一番上好きやね。あったかいの？あったかくないでしょ、曇っとるで。はい。ポカポカやね。あったかいんだ。ん？はい、寝とってください。はい、モグシャン見つけた。モグシャン。
もぐちゃんはもともと一人が好きやでね。もぐちゃんは私の部屋でくつろいでます。はい、こんな感じで思い思いの時間を過ごすようになってきましたね。くっついて寝てる時もあれば、こうやって別々で寝てる時もあります。なでがついてきちゃいました。